忘れられない時間がある。急に降ってきたよね。16歳吉岡双葉に再会した。急に降ってきたよね。あの頃うまく言えないことがたくさんあった。俺、お前のこと、好きだった。もう戻れないけどね。あの頃とは違う、俺も、あいつも。だけど、本当はずっと、こんな嵐みたいなものを、待ってたのかもしれない。踏み出せるような気がする。あと1ミリを何度でも。